帰りなさい。品物は取り置きしてありますよ。どれにいたします？おい、それじゃないだろ。ちゃんと。そうそう、オイラもこれだと思った。かしこまりました。お気に召されたようで何よりです。ああ、3番のヨドマリ石を一箱もらうぞ。かしこまりました。ところで、単なる好奇心ですが、お客さんはどうしてこれほど上質なヨドマリ石を必要とされているんですか？ああ、別に言っても支障はないから構わん。操船儀式の器具を作るためだ。操船？確かに噂は最近耳にしましたが、深く聞く勇気がなく信じておりませんでした。でも、それはつまり、岩王帝君は本当に…はあ、信じられません。今の海水溝は昔と比べて少し衰えましたが、うちは代々岩王帝君の加護を受けてきたんです。言い伝えによると、200年前に岩王帝君が城南を巡った際、道に迷ったことがあったそうで、もう過去のことですが、はあ、岩王帝君を送る儀式に使うものでしたら、このヨドマリ石は半額で構いません。どう、いいのか。今まであんなにケチだったのに。岩王帝君の加護がなければ、今の貿易の都はありませんでした。商人としてそれで儲けを得ようだなんて思えません。天守、その気持ち。リーゆえ七世とたゆまぬ努力を続ける商人たちの協力あれば、きっとリーゆえは今まで通り繁栄し続けることができるだろう。ありがとうございます。どうしたものか。こんなに泣いてたら金運が逃げてしまいますね。選び終わったことだし、ヨドマリ石を持って。おい待て、半額にはなったけどタダじゃないんだぞ。ああ、すまない、また支払いのことを忘れていた。どれ、うん、ない。何が？モラがない。恥ずかしながらまた手落ちがあった。から資金をもらってたよな。よかった。足りるか店主に確認してもらおう。十分です。半額ならちょうどこれくらいになります。多少足りてませんが問題ありません。なあ、モラの件が解決したならそれでいい。ヨドマリ石を玉境台に持っていくぞ。一モラも出してないくせによく言うよな。なあ、努力はする。今回の件は礼を言う。やるべきことはまだまだたくさんある。
ヨドマリ石をここに置いてくれ。すでに宝石の加工を請け負う職人を呼んである。そういえば急いでいたからまだ講師に会えてないな。職人への支払いは。そうするしかないな。ところでここが操船儀式の会場になるのか。ああ、この場所を貸してもらい儀式の準備を行っている。そうだ、同じ場所だ。これはリーウェ七世が黙認している。ここであんな大事件が起きたばかりなのに。あ、そういえばオイラたち容疑者だから戦艦軍には気をつけないと。でも絶雲沼から戻った後戦艦軍に狙われることはなくなった気がする。一体どういうことなんだ。それとここに残っている岩王帝君の伝統的な呼び方を用いれば先祖の亡骸だ。そうだ、その名前だ。勝利は何でも知ってるんだな。それで先祖の亡骸は七星に隠されてるんだよな。まだ犯人は分かってないんだろう。七星は犯人の心当たりがすでにあるようだ。もしくは犯人への手がかりを全て揃えたか。そういうことは玉慶大の偉い奴らに任せておけ。彼らの心配をしてもただ悩みの種を増やすだけだぞ。儀式が行われるまで先祖の亡骸は一時的に黄金屋に保管されている。黄金屋って？リーウェ唯一の造幣局でありテイワット唯一の造幣局でもある。七国で流通するモラは全てそこで作られているんだ。いや、別に悪いことなんてこれっぽっちも考えてないぞ。ただモラクスがいる場所にふさわしいなと思って。でもなんで勝利はそんなことを知ってるんだ。操船儀式は七星に黙認されている。いわば半ば公式の催しだ。だから俺も内部の事情に一部精通している。それぞれの目的があるのだろう。でもまあこの商業の都ではたまに人に利用されることも受け入れなければならない。契約の神が治めたリーユエでは契約だけが裏切らない。契約以外のことは俺は特に気にしていない。さあそろそろ儀式に必要な高校の用意に取り掛かろう。高校？どこで手に入るんだ？店で買えるのか？いや、神へ捧げる高校を作るには芸生花が必要だ。その日芸生という名の花はその花弁が上等な繊維素材ゆえ絹織物に多く使用されている。また勝利が上流階級の豆知識タイムに入った。詳細は割愛させてもらおう。まずは俺と共に商人から材料を買いに行くぞ。もちろんあるよ。どの種類をお探しで。種類？一番品質のいいやつがいいよな。継承花ってそんなに種類があるのか。何も知らない他国の人間か。そんなことを聞くとは。金翼増強、山の花錦、氷美をたる千円、
この3種類の芸商花をそれぞれ一株見せてもらえないか。おお、お客さん苦労とですな。隣の二人は召使いでしょうか。召使いなら旦那様より先に口出ししない方がいいぞ。さあさあご覧ください。何か質問がありましたらぜひ遠慮なく。うん。育った環境や交配状況によって芸商花の特徴は変わるが、店主が用意したものはどれもいい状態で保存されているな。例えばこの品種、枝が生い茂り、風井が金の屋敷に隠された美人を思わせるこの様、緑の葉が長く育ち、その多くは水の条件が複雑な場所で成長する。そしてこっちだ、山の影や湿気の多いところにある芸商花は花弁が大きく育ち、風井が密集しているため香りが濃くなり、まさに花錦の名にふさわしい。最後の品種は枝も葉も花も密度がかなり低く、花が咲く時の香りも淡いが一番長く持つ。個人が仙人の元を訪れるため山を登った時偶然見つけたものだ。しかし今となっては野生の芸商花の多くはリーユへの地理の変遷により絶滅している。そのため現在は人工栽培の方が多くなっているんだ。はあ、旦那は詳しいですな。私もそこまでは知りませんでした。たしなむ程度だ。こちらの旅人の方が侮れないぞ。いつか大陸を踏破するものになるだろう。褒めすぎだぞ勝利。それでこの3種類の芸商花のうちどれを選べばいいんだ。店主、全部もらうぞ。またか芝居を見るときは一番人気の役者を選び、鳥を飼うときは貴重なガビチョウを選ぶ。それが人生というものだろう。だが今回3種類とも買うのは俺の人生の心情が理由ではない。知らないとは思うが、伝統によると品種の異なる芸商花をそれぞれ高校にし、七天神像の前に捧げることで元王帝君が気に入ったものを選んでくれるそうだ。こういう古い時代のしきたりや一部複雑すぎる伝統は徐々に簡略化されていったがな。しかしこれは3700年間七神の一座に属してきた神の創選儀式だ。やはり伝統に従い高校を捧げることにしよう。ふん。それで、うん、モラは持っているか。またモラを持ってきてないのかよ勝利。お客さん、すみませんが一つお聞きしてもよろしいですか。これらの花は元王帝君に捧げるものなのですか。そうだけど。はあ、それなら早く言ってくださいよ。あのゲーセン儀式の後、私も良くない噂をいろいろと聞きました。不吉なことは口にしたくないので割愛させてもらいますが、とにかく元王帝君のことが心配で、あの噂が真実なのではないかと気が気じゃなかったのです。元王帝君のためならお金は取れません。私からの気持ちということにさせてください。え、いいのか元王帝君がいなかったら私みたいな一般人の住む場所などなかったのです。過去に元王帝君が歌を作っていなければ、この芸商花だって重宝されることはありませんでした。今まで見聞きしてきたリーユへの風土や人情って神様が与えてきた恩恵の結果だったんだな。とにかく礼を言う。これで俺たちの憂いは一つ解消した。金を忘れてきた勝利のせいだろう。いえ、ほんの気持ちですよ。リーユエコーの雰囲気は、花は手に入れたけど、これをどうやって高校にするんだ。できれば高校を作れる職人を探したいが、俺の知り合いにそのような人物はいない。うん、勝利の友達はみんなお金持ちだろうしな。
だから都市の中を探してきてもらえないか。普通の家庭の女性であれば作れるかもしれない。そういうことなら、いい香りのする女性を探せばいいんだよな。まあ悪くない仕事だ。七天神像の付近で待っている。高校ができたらそこで合流しよう。冒険者協会に作れる人がいるかもな。嵐姉さんに聞いてみるか。確かリーユエ支部の会長だよな。長いこと依頼は受けていないの。他の冒険者は当たってちょうだい。依頼を出すほどのことじゃないんだ。ちょっとしたことだよ。え？そういうのを使うような人に見える？なんだか小馬鹿にされた気分。でも嵐姉さんから確かにいい匂いがするぞ。高校じゃないなら何の匂いだ？そう言われてみると確かに何か香るわね。あ、もしかしたら戻ってくる時に積んだ精神じゃない？ずっと持ち歩いてるのよ。あー、そっか。嵐姉さんも花を積んだりするんだな。薬に使うからよ。はい、この話は終わり。高校なら姫に聞いてみたら？あの占い師のお姉さんだよな。うん、確かにいい匂いがしてたかも。じゃあ行ってくる。ありがとな。剣は俺の手の中に。あら、何かご用かしら。なあ、ちょっと聞きたいんだけど。高校ね、普段は使わないし作ろうと思ったこともないわ。化粧品に香りがついてるからそれで誤解させちゃったのかしら。普段は不当の付近でお店を出してるから、高校なんか使ったら下心ありありの船員どもが寄ってくるかもしれないでしょ。そうか、残念だ。でも高校といったらウグイスの手作り高校を知らないの？ウグイスって春紅葉のあのウグイス？そうよ、彼女の作る高校はお金持ちのお嬢さんたちに人気でね。やった、情報ありがとう。これでまた一歩前進だな。来た？待ちくたびれたわ。え、どうしてオイラたちが来るって分かったんだ？ええ匂いがする人を狙っとる二人組がおるって聞いてな。なかなか来おへんから心配したんよ。ある意味うちの魅力に対する試練やろ。狙っている？なんかオイラたち変質者みたいになってないか？噂が噂を読んでどんどん膨れ上がっとるよ。でも安心し、効果を作ってほしくて来たんやろ。どんなものがええ？
いっぺんに3つも作らなあかんの？若いのに意外と欲張りやね。まさか噂ってほんまなん？高校を送る相手を探しとるって。切羽詰まって言い訳しようとしとん？たとえ神さん相手でもこんな種類いらんやろ。嘘が見え見えやよ。なあ、この伝統は忘れられて長いって勝利が言ってたな。とにかく恋はしたもの勝ちとも言うやない。あんたが間違っとるなんて誰も。何言ってるんだ。はいはい、骨作ります。その代わり助手をお願い。さて、どこで高校を作ればええかしら。どこやそれ。モンド？高校を作るだけなんやし、そこまで行かんでええやろ。そうやね、この近くやったら万民堂のキッチンがええかも。でも運師匠に言っといたわ。そろそろ始めましょか。責任の準備はで、あ、助手としての責任やよ。うちが準備しとる間にまずは水汲んできてくれへん？ぼちぼちやね。次は合成台で原生花からオイルを抽出しようか。高校の作り方は錬金術とはだいぶ違うんよ。こんな感じに優しく杵を握って、手のひらをぴったりくっつけた方が滑りにくくなってええよ。あとはあんたの慣れたリズムでやったらええわ。ゲイショウバナの水分が、へえ、やっぱ素質あるわ。ほんなら材料持って近くの合成台でやって3種類とも作るんよ。残すは一番肝心な工程よ。さっきのを水の中に入れて水分が蒸発するまで弱火で煮るんよ。この時の火加減がほんまに大事よ。強すぎたら香りに影響出てまう。火加減のコントロールに注意してな。これが最後の仕上げやから、ゲイショウバナの水分が一滴も残らんようしっかりな。よし、無事に3種類とも高校ができたわ。あんたって心の思いのまま努力できる人なんやね。貴重やわ。さて、それぞれの高校について紹介してあげるわ。タイプの子に合わせてプレゼントするんよ。けしからんけど、一応聞いておこう。一つ目はな、甘くて夢にあふれた感じ、若い女の子が好きな香りやね。二つ目は高貴なイメージがあって、
お金持ちのお嬢さんが気に入ってくれるはずやわ。最後のは優しい香りやけど長持ち、ほんのりスモーキーさを感じさせる大人の女性に受けがええと思うよ。ちゃんと覚えと、間違ったら大変やよ。やらしい。うちに手伝ってほしいことはこれでおしまいやな。ほんなら最後にある言葉をあんたにプレゼントするわ。三またするんやったら、まずどこから着手すべきかよく考えなさいよ。時間あったらまた春光用においでな。これで三種類の高校が手に入ったし、早く七天神像に行こう。勝利が待ってるぞ。ああ、来たか。そんなには待ってない。心臓に刻まれた岩王帝君の守衛と比べればほんの一瞬だ。人と彫像を比べちゃダメだろ。それもそうか。どうだ、高校はできたのか。おう、三つとも高校にしてきたぞ。ご苦労だった。順番に捧げてみよう。一つ目は甘くて夢にあふれた感じ。若い女の子が好きな香りだってウグイスが言ってたな。二つ目は高貴なイメージ。お金持ちのお嬢さんのお気に入りだって。三つ目は優しい香りだけど長持ち、ほんのり、なんとかかんとか大人の女性に受けがいいって。あれ、今のって、あれって大人の女性に受けがいいやつだよな。まさか岩王帝君って本当はお姉さん？そうかもしれないな。岩王帝君の化身は数多く存在する。その中の一つかもしれない。巨大な竜の姿しか見たことなくて残念だな。リーユエ七世が早く真犯人を捕まえてくれるといいんだけど。それは偉い奴らに任せておこう。俺たちは岩王帝君へ送る品の準備に集中するんだ。これでまた一つ準備が終わったな。次は何だ？次は俺の代わりに先人の鈴を借りてきてほしい。先人の鈴？先人の鈴を保管しているのは俺の友人でピンバーヤという人だ。おお、でも勝利は一緒に行かないのか？ああ、ちょっと事情があってな。代わりに頼む。ほう。
諸行無常、諸行無常。おや、若者や、花見でもしに来たのかい？残念じゃが、このルリユリはもう散ってしまったよ。この花、どうして？ばあやが若い頃、このルリ、例えば笑い声や歌声、逆に良くないこと。じゃあ、この花たちは今、リーユエコーの現状を感じ取ってるんだな。そうじゃ、岩王テープンが死ん、ファデュイの陰謀だの、海にいるあれが暴れたからだ。この港はまるでマッチの山みたいじゃ。ああ、この話はここまで。ばや、ああ、あれか。覚えとる。あの鈴はばあやが若い。その鈴をじっと見つ。あの時彼は過去にこの鈴がいつの間にか鈴を借りに。ふう、ばあやの老いた体じゃ。探すのに一度時間がかかりそうじゃ。少し待っててくれるかね。どう、いきなり自慢か。子供たちや。す、ん？おば、あ、あ、ばあやじゃ城内に屋敷なぞ買えんよ。この壺を見ておくれ。荷物が全部？あ、あ、とにかく変わったおばあちゃんだな。荷物。そこはばあやが荷物を入れてる壺じゃ。鈴を探しにお行き。うわぁ、おばあちゃんの声だ。ここってまさかおばあちゃんの壺の中？どういうことだ？掃除しないと雲の巣だらけでいかにも。子供たちや、ばあやの代わりに掃除してくれんか。おとなしくし。あの描きがたし。これ。こいつはどうだ？おとなしくし。
これ。あのおばあちゃん絶対仙人だと思うぞ。でも仙人たちって絶雲の間に住んでるんだよな。どうして城内にいるんだ。この件はわかるかい。精神と共にあれ。はい、とっ、はあ、こいつはどうだ。この壺一体何層まであるんだよ。オイラたちもこんな壺を持ってたらな。少なくとも野宿しなくて済むしな。見つかったかい。バカ者は動きが機敏で助かるね。さて出るにはどうするんじゃったか。これでよし。子供たち早く出ておいで。
若者は体がよく動いていいの。こんなにすぐ見つかるとは。仙人、その二文字を他人から言われたのは久方ぶりじゃ。ばあやが仙人かどうかはもう分かっとるじゃろ。もう分かったような、分からないような。変だと思わない？岩王帝君にあんなことがあったばかりなのに鈴を取りに来るなんて。おかしな子じゃ。今までこのリーウェ港からどれだけの仙人が去り、その度にどんな波風が立ったか知らないじゃろう。しかしそのどれもがしきたりに従って操船儀式を行ってきた。犯人探しばかりして操船儀式をおろそかにするなぞ本末転倒。今この時鈴を借りに来た者が現れたのは、きっと旧友の誰かが耐えきれなくなって立ち上がったからじゃろう。だからばあやは鈴を渡す。当然じゃ。返さない？仮にそうなったらばあやが直接行って返してもらうさ。ずいぶんとご無沙汰しとるし、お茶でもしながら世間話するのもよいじゃろう。さあ、鈴は渡したし、お雪。それと、あなたたちにお使いを頼んだ人に伝言を頼みたい。時間があったらお茶をしに来てほしい。ばあやの持ち物は少ないが、急須くらいは持っておる。の、伝えておく。ありがとな。ああ、確かに先人の鈴だ。うん、いい状態だな。一緒に高校も置いておこう。仙人。怪しいぞ。でも言いたくないなら今は聞かないでおいてやる。そうだ、おばあちゃんから伝言を預かってるんだ。時間があったらお茶をしに来てほしい。ばあやの持ち物は少ないが、急須くらいは持っておる。その口調似合わないな。しかし彼女の急須は確かにいいものだ。うまい茶が飲める。時間があったらいい茶葉を持って彼女に会いに行こう。それで儀式にはあと何が必要なんだ？ああ、次はタコを買いに行くぞ。タコ？一緒に遊んでくれるのか？違う。タコは子供のおもちゃだが、リーウェの儀式においては他にも象徴的な意味合いを持つ。詳しくは後で説明する。よくわからないけど、わかった。